練馬ファキリーが始まるのだ。はい、皆さんこんにちは、吉田成政です。いつも YouTube、Facebook、アメブロ、メルマガいろいろ見ていただいてありがとうございます。はい、ですね、はい、じゃあ行っちゃいましょう。お知らせなしで行っちゃいますか。今日ご紹介するこちら、バーン、でかいボリュームある、なんでしょうか。はい、わかる方にわかると思います。こちらですね、こちらチキンフィレオデラックスでございます。金額の方がですね、見せるクーポンちゃんで350円ですね。これ370円ぐらいですかね、普通はね。チキンフィレオデラックス、チキンフィレオプラス、ですね、ベーコンも入ってますね。オニオン、ベーコン、そしてピクルスが入ってたと思ったな。ちょっと確認できません。下の方にあるんでしょうか。ちょっと。あれ、チーズとか入ってなかったっけ、これ。チーズとか入ってなかったっけ。チーズ入ってるね。入ってる入ってる。うわ、うまそうだな。もうなんかね、すごいね。すごいね。すごいね。じゃあ、まあ、いただきましょう。はい。このね。うわ、すごい。チーズちょっと見えますかね。見えますかね。チーズ、そして、この、ベーコンのところをちょっとね、バスンといきたいと思いますね。この辺でしょうかね。いきます。うん。うまっ。なんだろう、ベーコンがなんかチキンフィレオを別物にしてしまってる感じがしますけども、まあね、うまいですね。うん、まあオーロラソースが最高ですね。これ僕思ったんですけどね、あの、チキンフィレオが期間限定で出て、で、そのチキンフィレオプラス、いろんな、まあ、食材を入れてですね、こういったものを作って商品として、これはね、結構いい考えだと思います。前回だか前々回だかの、まあ最近同じようなことありますよね。期間限定の商品プラス、何か、やってデラックスみたいにして売ると。だからもともと、まあ、ベーコンもね、それ知って、オニオンも、ね、あとピクルスもですね、当然チーズも、マクドナルドさんにある商品、まあ、食材なんで、それを使うことによって、まあ、オペレーションも別にね、まあ、そんなに極端に変わるわけでもないし、なんか仕入れな、改めて仕入れなきゃいけないわけでもないし、まあ、それでまたね、期間限定のフィレオ以外にこういうのも多分楽しめるっていうのはね、結構ね、いい考えかなと思うんですよね。やっぱなんかね、うん。プラスしてその新商品一種類っていうよりは、なんかね、あるといいかな。グラコロか、グラコロとかもそうですよね。デミグラコロとかもそうですよね。うん。これちょっとなかなかいいアイデアかなと思いますね。うまいね。とにかく。このソースがうまいね。絶妙ですね。絶問じゃないや。いいや、もう今の。なんか面白いこと言おうと思ってやめた。まあ、とにかくね、うん。美味しいです。期間決定らしいんで、お早めにというね、感じでございます。はい。ということで、ありがとうございました。今日ご紹介いたしましたのは、デラックス、正式名忘れちゃうね。チキンフィレオデラックスでございました。ありがとうございました。はい、私、吉田なりまさが、Apple のアプリケーション、アキネーターに出てきます。ぜひ、遊んでみてください。